今回は絵画に登っていたらシロ君はどういう反応するのかときにやっていきたいと思います。まずはしっかりと進みまして、隣にツタをあります。そして絵画をここに絵画を貼ると登れます。ってことで早速シロ君を読んでいきましょう。何でしょうかご主人様。こちらを見てください。うわぁ趣味悪い。絵画って登れるって知ってた？登れないよ。知らなかったでしょ。知らないよ。ほら、おぉチートじゃん。これね、俺にしか知らない裏技なんだよ。これえ、チタみたいだね。あ、え、どういうこと？おい登り方が。あ、いや、そんなことはないよ。あ、そんなことない。絵画で登るときは、なんかはしごとかツタみたいな登り方になんかなっちゃうらしい。でも種を教えてほしいかい、シロ君。教えて。おはぁ、来んな来んな、うわぁ